今を生きる男、今田今尾。はい、皆さんこんにちは、今田今尾です。今日は、今尾が使っているサイクルコンピューター、こちらの和風から出ているエレメントボルトを、紹介しようと思います。ということで、こちらのね、和風のサイクルコンピューターなんですが、和風自体は、アメリカの、フィットネス企業だったかな、なんかフィットネスアプリとか作ってるような、会社で、そこでね、サイクルコンピューターを作って、チームスカイとかにもね、提供してたりします。で、実際に、この和風ボルトを使って、だいたい1年3ヶ月ぐらい経つのかな経つんですけど、メディアとかがね、取り上げる前に、ちょっとラファのパーティーとかで、こう、発表会があって、そこでちょっと、この和風の方と仲良くなって、ちょっとね、早めに購入させてもらって、こう、いろいろね、1年間使ってみました。で、結構、これを買った当初ぐらいから動画で紹介してくださいとか言われてたんですけど、なかなかね、機能が多いっていうのと、どんな感じで伝えたら皆さんに伝わるんだろうとか思って、ずーっと考えてました。で、1年間実際使用してみて、やっぱりね、こう、悪い部分もあるので、その、いい部分とこう悪い部分をね、こう、一気に両方紹介できたらなと思います。はい、それでは、和風エレメントボルトの、いい部分と性能について紹介していきます。1、初心者でも設定が簡単です。2、iPhone、Android に対応してます。3、他社製品のセンサーでも反応します。4、白黒画面なんですが、バックライト機能もついていて見やすいです。こんな感じです。5、操作性も簡単です。ボタンが3つしかついてないので、次のページに行くとか決めるとか、日本語で対応しているので、はい、いいえで答えたりすれば、簡単に使えます。6、こちらのね、画面の表示のカスタムが簡単できます。シャドウとか速度とか、その標高とか、獲得標高とか、心拍とか、そのスマホ一つでね、必要な項目、減らしたり、追加したりすることができます。で、順番とかもね、自分でこう変えられるので、簡単です。7つ目、全体的にコンパクトで可愛い作りになってます。そして、空力学に基づいた形状になってます。スマホと比べるとこんな感じですね。結構 GPS サイコンって大きいのが今、主流になってるので、それに比べたらだいぶコンパクトです。8つ目、こちら、サイコンなんですが、サイコン上で着信とか E メール、SNS の、着信などの確認もできます。9つ、お友達とかね、家族、恋人、奥さんなどに、旦那さんでもいいですし、自分の居場所を伝えることができます。安否確認ができます。10、和風のサイコン同士だったら、お互いの場所のね、確認ができます。今、相手が前に走ってるのかな、後ろにいるのかなっていうのが、スマホでも表示されるので、確認することができます。11、ストラバとの連携も簡単です。ライドデータを、こちらの和風の方で登録しておけば、家に帰ってからね、ストラバと繋いでも自動転送されますし、ライドしてるとき、Bluetooth 繋ぎっぱなしでも、これ、終了後にはデータが飛ぶようになってます。スマホの電池を抑えるんだったら、Bluetooth 繋がない状態で、家帰ってきてから、ストラバにデータ入れるとかっていうの方が、自分的にはいいのかなと思います。あんまりデータが消えたってことがないです。12、ルートを入れるのがとっても簡単です。スマホからも PC からも入れることができます。なのでね、電車で移動してる最中にこう、ルートを決めて転送して入れるということもできます。13、ルート案内をしてくれます。リルート機能はないんですが、このスマホでもね、スマホでルート決めて、で、あと、こっちで案内してくれます。光と音でね、こっち曲がってくださいとか、あと、
右ですよ、左ですよっていうのがちゃんと出ます。14、ルートを外れた場合、LED のライトが赤く光って音も鳴って知らせてくれます。今道が外れてるよっていう感じっていうのがわかります。15、先ほどから言ってるんですけど、ナビゲーション機能があります。はい。簡易的なものになりますが、それでもね、右とか左とか、あと、マップ上でも、黒い線になって、右に曲がるよとかって、左に曲がるよっていうのがね、ちゃんとマップで出ます。10、16、海外のマップも入れられます。日本だけじゃなくてね、結構世界中の地図も、すぐスマホでダウンロードすることができます。18、和風のローラーと、和風のサイコンを連動させることによって、ここ、走ったデータをローラーに伝えて、シャドウの再現とかっていうのをしてくれます。なので、和風の固定ローラーと、サイコンがあれば、ZWIFT みたいなマシンがなくても、連動させて、そのトレーニングすることができます。19、これちょっと19は読まないとあれなんですけど、電動変速機能との連動っていうのができまして、フロントとかリアがどのギアに入ってるかとか、番号を使用して感覚的に表示してくれます。また、この、DI2 とか、ETAP とかの電池残量とかも表示してくれます。10、筋酸素センサーと連動っていうのができて、そのヘモグロビンの総量とか、その筋肉酸素量のセンサーをつけてると、それにも対応してくれます。はい。ということで、和風エレメントボルトの、いい部分と機能性についてお話ししたんですが、使っていてね、不便だったなとか、ちょっと改善してほしいなっていう点もあるので、お話ししようと思います。一つ目、ナビゲーション機能はあるんですが、リルート機能はありません。リルート機能っていうのは、道を外れた場合、新しい道をね、記してくれて、ゴールまでルートを引いてくれるんですが、そういう機能はないので、来た道、戻るか、その先の合流地点で、そのルート通りの道に出ないと、ちゃんとした、ナビゲーションはしてくれません。なので、エラー状態でずっとね、赤いランプと音が鳴ってる状態になるので、その辺は、もうちょっとね、高い、サイコン買わないとついてないよっていうのと、二つ目は、都市部でこれを使うと、結構、裏ルート、裏道ばっかり行くので、逆に、危ないのかなと思いました。確かに、最短コースにはなるんですが、家から8キロぐらいの場所を目指したんですけど、もう裏路地ばっかりで、本当にね、走っていて危ないなと思いました。逆にね、もう大通り出ちゃった方がいいじゃんっていう場合もあると思うので、その辺がね、改善すればもっといいのかなと思います。三つ目。ちょいちょい日本語は変です。アプリケーションもそうなんですが、こっちのサイコンもそうなんですが、この、文字がちょっとね、被ってるとこわかるかな。これが見づらかったり、アプリの方の日本語が変だっていうのもあるんですけど、これは個人差があると思います。自分の場合はあんま気にならないんですけど、やっぱ和風使ってるお友達とかは、その辺が気になるよっていう風に言ってたので、その辺もね、おいおいなんか改善されたらありがたいなと思います。で、いい点と悪い点をお話ししたんですが、これからね、この和風のサイコン買いたいなと思ってる人もいると思うので、お話しするんですけど、和風ボルトと、エレメントっていう、2種類あります。エレメントっていうのが大きい。で、ボルトっていうのはちっちゃいやつなんですが、個人的にはボルトがおすすめです。液晶が綺麗だったのと、夜間帯はボルトの方が見やすかったです。ただ、これも個人差があると思うので、エレメントの方がね、画面が大きくて見やすいからそっちがいいっていう人もいるので、あくまでも個人的には、ボルトの方が使っていて使いやすかったなと、っていう感想です。はい。で、ちなみに、ウィーグルから、限定カラーの今、レッドとイエローが出てるので、自分の車体と合わせたいとか、ノーマルの和風サイコンじゃないの欲しいっていう人は、今が、買いかなと思います。はい。
で、バッテリー時間は、この間、100キロ走って、30% ぐらい残ってたので、だいたい12時間から15時間ぐらい持つって言われてるんですけど、まあ、どうなんですかね。ずっと Bluetooth と GPS つきっぱなしだと、減りが早いと思います。それでも、100キロは全然持ったので、それをね、目安にしてもらえたらなと思います。はい。ということで、この動画がね、何かの参考になったよとか、和風の最高についてちょっとでも分かったよっていう方は、グッドボタン、高評価の方よろしくお願いします。以上、今尾でした。バイバイ。チャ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 ンネル登録してね。